い、まあ、今日ですね、まあ、僕が、まあ、この後重大発表を4分後からするんですけども、うん、なんでと思いますか。え、なんでと思いますか。そりゃもちろんチョコとの子をはらんだっていう、うん、えそういう、あれそういう発表じゃなかったっけ。あ、あれチョコ先生、それはらむってさ、はい、チョコ先が僕の子を産んでくれるってこと。いや、田町様が私の子を産む。ん？ん？え？チョコ先はどうやって僕に、着床させたん？いやね、悪魔の魔力さえあればそんなこと簡単よ。そっか、この人人外だったわ。そっか、人外だといけるんかそれ。いや、もう悪魔はね、すべてのものにおいて適用されるから。なるほどな。いや、そう、舐めないでほしいわ、もう田町様ったら。僕がチョコ先の子供産むなら、やっぱチョコ戦に産んでほしいけどね、僕の子をね。あら、ほんとはらんでほしいの。やってくれそう、ほんとにやってくれそうなんだけど。やだこの人、何も動じないんだけど。チョコ戦のファンさ、こういうの言っても怒んないからさ、誰も止めないんだよ、正直。いや、たまちくん逃げてって多分みんなが言うと思う。逆に私のファンみんな、私とコラボする人に逃げてって言うから、はいはいはい、あー、食べられちゃうからね。そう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 、パクパクしちゃうから。確かにな、チョコ戦もな、ボイスとかも